はい、まあ、僕のこの LINE のレッドスプール、まあ、今まであったレッドスプールと、新しく出るレッドスプールレグナムの使い分けなんですけど、まあ、特徴の、ね、違いとしては、レッドスプールは、表面は強くて、結束強度が、高いという、 でもしなやかで扱いやすいっていうラインになります。で、対してレグナム、レッドスプールレグナムは、硬い、硬めのフロロカーボンになりますので、スレなどには非常に強いラインになってます。で、僕が、まあ、使い分けとして、まあ、使い分けてるラインの、その、まあ、2つの種類ですよねは、トーナメントの、ライトラインなどは、レッドスプールオリジナルを多用することが多いです。で、対して琵琶湖のガイドとか、あとカバー周り、まあ、トーナメントでもカバー周りはレッドスプールレグナムを使うことが多くなってます。まあ、ぜひ参考にしてみてください。